シュッシュッシュッシャー、皆さんデューク・サラエですよ。ウォーキングのデューク・サラエですから、もちろんやっぱりウォーキングっていいですよね。まずやっぱり爽快感っていうかな、やった時にああ気持ちよかったっていう感覚でいつもこう元気になる。そのためには一番いいのはウォーキングがいいんですけども、脳にもすごく良くて、歩くっていうじゃあ止まるのが少なくなると書いてあります。じゃあ歩いたらどこが止まらないって言ったら、これ歩き出すと右脳と左脳がこん今度動く量が止まっている時よりも随分と3倍も4倍も多いんですね。そのリズムを一定にして歩くと脳からセロトニンという物質が出て、それがどんどん体を元気にしていく、体の弱っているところを、治癒していく、そういう役目もするんですね。それとやはり、歩くことによって足腰も強くなりますね。ですからぜひ、心の部分にも歩くことによってなんかこう自分がこう楽しいなとか幸せやなっていう気持ちにもなれると思います。ぜひ皆さん元気にみんなでウォーキングをやりましょう。